ドラマや映画の中での子役は、今や必要不可欠な存在。子役時代から並々ならぬ努力を重ね、入れ替わりが激しい芸能界で現在も活躍している超イケメン俳優へと成長した韓国俳優5人をご紹介します。また、最新情報や出演作品についても書いていますので、ぜひチェックしてください。子役から超イケメンに成長を遂げた韓国俳優5選。あどけなさが残る子役から華麗なる超イケメン俳優へと成長を遂げた俳優をご紹介します。きっと韓国が好きな方や韓国ドラマ、映画が好きな人は、見たことあるという方がいるのではないでしょうか。現在の成長した姿と比べながら見てみてください。チャン・グンソク。日本でもペ・ヨンジュンさんに次ぐ有名な俳優の一人として名を挙げられるのがチャン・グンソクさん。子役になったきっかけは1993年、当時5歳の時にたまたま自宅に来た映画俳優から息子さん、芸能界へデビューされてはどうですかと両親が勧められたことで芸能界へ。子供服のカタログモデルとしてデビューしたチャン・グンソクさんは、その後、テレビへと活動を広げていきます。順風そうに見えますが、実は子役の頃に父親の事業が傾いたため、下着広告のモデルを務めるなどして、子役の収入で家族が生活をしていることもありました。モデルでの活動もしつつ、1997年には、幸福も売りますで俳優デビュー。子役当時からプロ意識が高く、ルックスだけではなく演技を見てほしいと語っていたそう。また、親と喧嘩をして家を飛び出しても、撮影が心配ですぐに帰るなど、仕事への責任感がとても強い子だったようです。後に、法要、おこげ先生とじゃがいも7つなどの数々の子役をこなし、ドラマ、ファンジに似て人気を確立しました。彼にとって、ファンジには人生の転機となる作品で、歌手活動の道も模索していたチャン・グンソクさんは、このまま俳優の道に進むべきか悩んでいたそうです。ですが、このドラマは最高視聴率 29.3% で大成功を収め、彼の代表作となりました。以後、ラブレイン、メリは外泊中、綺麗な男、スイッチ、君と世界を変える、テバク、運命の瞬間、プラハの恋人などに出演。日本への進出も果たし、2009年にイケメンですねで注目を集めました。ただ、本人曰く、日本での突然の人気に、こんなに注目されてもいいのだろうかと不安になったそう。韓国ではいつ売れっ子になるんだ、早く、韓国でも人気者になってみろといったプレッシャーもあったようです。2018年7月16日に兵役入隊し、2020年5月29日に除隊しています。その際に双極性障害を公表しました。除隊後も入隊前と変わらず歌手活動を続けており、2022年3月30日にはアルバムブルーミングを発売しています。ちなみにファンの名称はうなぎ。自身の好物のようにファンのことが大好きだという意味と元気づけてくれるという意味合いを込めているそうです。応援してくれているファンのことを大切に思っていることが伝わってきますね。俳優としての活動は少女時代スヨンと共に主演で思いがけず田園日記に出演予定でしたが制作中止になっています。今後の活躍に期待しましょう。ユスンホ。デビューのきっかけは母親が写真を広告代理店に送ったことでした。1999年5歳で携帯電話の CM でデビューし、2000年からは子役として活動。ドラマ、賢ぎ、父と子が過ごしたかけがえのない日々で白血病を患っているという難しい役柄に挑戦します。しかし、号泣するシーンを嫌がったユスンホさん。父親役であるチョン・ボソクさんが本当の父親のように接し、距離を縮めたことで号泣シーンを撮影することができたそう。2002年にはおばあちゃんの家で
初めて映画に出演し、非日常的な彼女、マウミ、ソウルが見えるかなどの映画にも出演されています。子役俳優の中でもトップクラスだったユ・スンホさんは、2000年に出演した映画の出演料は最低3000万ウォンだったそうです。13年後の2013年、映画1本に出演した時の子役出演料は1000万ウォン以下から5000万ウォン程度。10年以上前の出演料にしてはかなりの高額です。まだ高校生でありながら、成人俳優と同じ出演料をもらっていたこともトップクラスの俳優だったことを証明しています。そんな彼ですが、子役時代は苦労したことも多かったようです。そのため、現場スタッフに子役俳優の労働環境の改善や苦労をできるだけ減らしてあげてほしいといったことで、子役たちへの待遇が変わっていったという美談も伝えられています。確かな演技力と親しみやすさから、ユ・スンホさんは次第に国民の弟の名で親しまれるようになりました。役者としてのユ・スンホさんは、堂々と役を演じ、ファンを魅了していますが、実は目立つ行動は苦手な性格のようで、学生の頃は、おとなしく人目を引かないよう静かに過ごしていました。成績は普通で、先生の言いつけをしっかり守り、反発することもなかったです。と、インタビューで語っています。2013年3月5日に入隊し、2014年12月4日に除隊したユ・スンホさんは、朝鮮魔術師、創造猫、僕とポッキルと彼女の話、リメンバーで変わらぬ演技力で復帰を遂げました。創造猫、僕とポッキルと彼女の話への出演は、大好きな猫と共演があったから出演したんだとか。最新ドラマ、花が咲けば、月を思い出は、主演のナム4役を務めています。イ・ヒョヌ。小学5年生でスカウトされ演技学校へ通うことになったイ・ヒョヌさん。2006年ドラマファランセンシマルで俳優デビューを果たしました。その後、ペ・ヨンジュンさん主演の太陽詩人記でチョロの子役として出演したことで人気を博していきます。以降、ロビースト、尊読上雲、ドラゴン桜、花盛りの君たちへなどに抜擢され、活発で明るい性格と愛嬌のある顔立ち、謙虚な姿勢からユ・スンホさんを継ぐ国民の弟として愛される子役から超イケメン俳優へと成長を遂げました。また、SBS 演技大賞ニュースター賞やヒューストン国際映画祭男優助演賞なども受賞し、人気だけでなく実力もつけていきます。チャレンジ精神旺盛な性格だと自身で語っている彼は、俳優業以外にも2012年から2014年にかけて人気音楽番組人気歌謡で MC を務めるなどして活躍の幅を広げました。2018年2月19日に第一師団捜索大隊として兵役し、2019年10月19日に除隊。同部隊には俳優キム・スヒョンさんもいたんだとか。入隊中にデビュー14周年を迎え、2022年にはネットフリックスにてペーパーハウスコリア統一通貨を奪えが独占配信されます。この作品は2017年にスペインで原作でスタートし、現在シーズン5の放映を目前に控えている作品で、人気シリーズの韓国版にイ・ヒョヌさんは強盗団の最年少メンバーリュウ役で出演するようです。所属事務所を通じて久しぶりにドラマでご挨拶をすることになりドキドキします。を待ってくださっている方々に魅力的な作品、記憶に残るような素晴らしいキャラクターを作るように最善を尽くして演技しますと答えていました。楽しみに待ちましょう。イテリ・イ・ミンホ。イテリさんの芸歴は長く、俳優活動をするため、4歳から演技学校に通い、演技の腕を磨いてきました。思春期の頃は、別の夢も考えたようで、サッカー選手にもなりたかったようです。子供ながらに、子役は、成人俳優として大成するのは難しいと考えていたからだそう。実際、韓国の子役は、ものすごく演技に力を入れており、
ビジュアル、演技ともに大人顔負けの子も大勢います。人並みの努力では通用しないことを分かった上で、俳優の道を志したイテリさんは相当な覚悟だったと言えます。そんなイテリさんのデビュー作は、1998年ドラマ順風産婦人科。子役としていくつもの作品に出演し、実績を積み重ねていきます。久美穂、天、愛と悲しみの母で悪人役を演じた時には、演技の面白さに改めて気づかされ、俳優としてやっていこうと決心したそうです。撮影時には、役柄の強くて鋭い印象をつけたかったため、6キロも減量し、見た目も改熱演されていました。2018年に子役のイメージを変えるために、芸名のイ・ミンホから本名であるイテリに変更されました。芸名のイ・ミンホとして活躍していた頃は、相続者たちや花より団子に出演していた俳優のイ・ミンホさんと間違って番組オファーされたこともあったそうです。改名後初の作品は、ドラマコーヒー、お願い、2022年5月2日から放送される最新ドラマ、最愛の敵、王たる宿命、赤い単身にも出演します。これからの活動がますます楽しみですね。ヨジング。韓国で有名な子役といえばと聞くと名前が挙がるヨジングさん。2005年に公開されたサッドムービーの子役として150倍もの競争率を勝ち抜きデビューしました。驚きなのは、この時、ヨジングさんは一度も演技をしたことがなかったということ。サッドムービーのコン・ジョンガン監督の指示を得て抜擢されたそうです。イルジメ、太陽を抱く月で高い評価を受け、ファイ、悪魔に育てられた少年では、子役ではなく、なんと自分自身を役として演じました。そんな彼も、子役時代は泣く演技に苦労したこともあったそうです。撮影中に涙が出ないこともあり、泣くシーンの日は朝から感情を準備して撮影に臨んでいたそうです。その頃からプロとしての意識が高かったんですね。しかし、学生時代は朝が苦手で朝寝坊してよく遅刻していた、なんて話を聞くと親近感が湧きます。ちなみに、仕事で稼いだお金は使うことはなく、お小遣いをその都度母親からもらっていたというエピソードも、一般感覚が近くて好感が持てますね。さらに、ヨジングさんにはこんな逸話もあります。子役として人気が出てきた頃、友達と街に出た時に声をかけられることもあり、そんな時、友人たちは、違いますよと言ってかばってくれたんだそうです。いい友達ですね。しかし、本人はあっさり認めていたようです。演技力の高さは、世間からの評価も高く、演技大賞や新人賞などの数々の賞を受賞しました。2022年には、映画リメンバー・ミーのリメイク版に今をときめく人気俳優とともに出演が決定。最新ドラマリンク、食べて愛せよ、しびれるようには、ムンガヨンさんと共に主演を務め、2022年6月6日に韓国にて放送される予定です。まとめ、いかがでしたか？最新の情報もお伝えしましたが、子役時代から変わらず今も活躍されている方ばかりでしたね。ビジュアルだけでなく、たゆまぬ努力と人柄が、より彼らを超イケメン俳優へと成長させたのでしょう。今後も楽しみです。